お、いいね今の。よし、じゃあ着火していきます。頑張れ。多分小型のやつは食べたことあると思うけど、こんがり焼いたのって食べたことないですね。はい、さっき聞いてびっくりしたんですけど、自分らでやるときってもう火をこうぐるぐる回して、はいはいただ焦げ目がついてそれを食べるみたいな。はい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 。真っ黒いやつ。そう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 。これっていいのかな。真っ黒になるんですよね。うん。あれ